何何、3対1の腕相撲対決だってよ。俺様が入るとさすがにハンデありすぎなんでな。青木、木村、それと後藤だ。え、よし、勝ちさえすれば OK だ。生地腕力に自信があるから腕相撲なんて言い出したんだろうが、一歩は知らねえ。バイトの岡持ちで鍛えた青木の怪力よ。まずは俺からだぜ。よろしくお願いします。なんて腕してやがる。まあいい、青木につなぐまで粘ってやる。もし告白なんかして久美さんにその気がなかったら、考えただけでもゾッとする。今のままでいいんだ。お互い力抜いて、よし、このままレディーゴー。松は一人、想像以上に強いぞあいつは。任しとけかな。さあどうだ、これは強敵だぞ。負けるわけにはいかない、絶対負けられない。速攻ぶちかますぜ。レディーゴー。うおまた外れてんぞ。なんつーパンキー、幕の内先輩くせー。二人目、青木が開けなかった。こいつは誤算だ。次の人、誰だ。後藤じゃ勝てねえ。次の人どうぞ。よろしく。話が違うじゃないですか。後藤は鼻血がちょっとリタイアだ、まあ、力不足かもしれんが、よろしく頼むわ。そんなバカな。おお、高浦さんか。こら見物だ。え、どっちが強いんだ。よし、一口1000円からな。高浦さんに2000円、松之さんに1000円。おお、俺高浦さん。商売が成り立つほど盛り上がってる。この状況じゃ逃げられない。でも相手は高浦さんだ。どうした。理不尽すぎるよ。さあ、ですか、その顔は。そんなに楽しいですか。そんなに人を陥れることが、そんなに。だんだん腹が立ってきた。うん、早くやろうよ。早く。負けて黙るか。はい、二人とも力を抜いて、レディーゴー。動かねえ、びっくりともしねえ。どうなるんだこれ。こいつマジで強え。余裕めると一気に持ってかれそうだ。お、高村さんか。諦めるもんか。何、まだまだ寝言へし折ってやる。負けて止まるか。腕が壊れた。勝負は。俺様の勝ちだな。正義が負けた。